全然やっていいんだけど、基本はだってロイヤルカなんでしょ。この子ギャンブラが食べるんですか。まあ、よく残すんで。よく残す。下げてます、ね、食事。いや、下げる。あの、あ、割とちょっと食べたら下げますけど、全然食べないときは。1日2回はやれるでしょ、ご飯。だから1回置いたらさ、30分から2時間ぐらいで下げた方がいいかもしれない。あ、そのぐらい経ったら下げる。あ、下げてます。いや、ささみはさ、人間で食べても1本か2本じゃないですか。その6分の1。だから1本の6分の1ぐらいだったらこの3人。それはそのまれ、月に1回か2ヶ月に1回ぐらいですけど。あ、ささみ、はい。にしてもそれぐらいにするとか。だから人間が食べる量の10分の1ぐらい。だから、うん。だから1本か2本だと思うから食べても。6分の1から6分の2ぐらい。終わった。1回やる、1日っていうかね、月に1回でも。それぐらいの方が、胃には優しいかな。他は、あの、おやつは、それ。たまに吐く。まあでも、たまに吐くっていうのは、月に1回か2回ぐらいでいいですね。おやつは何がいいですか。サヤっていう、ジャーキーみたいな。ジャーキーは毎日もらうか。そうです。これは1日何本ぐらい、どれぐらいの大きさのやつですか。このぐらい、うん、なるほど。1日2本ぐらい。2本ぐらい。まあ、それはなんか出かける前とか、ケージに入れるときに入れるとか、そういうの。それで何本ぐらいで書いてあります、じゃあ。目安で何本とか書いてある。ああ、あんまり見てないです。多分ね、この子、ドライフードで1日 100g ぐらい食べてほしいと思うんです。本格的に言うと、たった120ぐらい。そこまで食べれるかどうかわかんないんだけど、ジャーキーもさ、やってもさ、1日さ、10から 20g ぐらいまででしょ。それも胃酸過多になりやすいからさ。ただ、一回重さ測ってさ、10から 20g ぐらいにした方がいいな。その手のジャーキーってさ、おやつじゃないですか。大きいのドバッてやるよりもさ、細かく切ってさ、でっかい挟んで。ほんで、手からやったらいいんだけど、まあ、あの、ケージにポンと入れてもいいんだけど。だから、あの、歯磨き嫌いでしょ。嫌いじゃない。やるんですよ。こっちは、嫌がるでしょ。その時に、ちっちゃいジャーキーを一つやって、またやる。一つやってやる。そういう風に使う。だって、ロイヤルカナムのドライフードは手から食べないでしょ。食べる時もあります。食べてる時とかだったら食べるんですけど、食べない時も食べない。うん。まあ、なるだけ、本当はジャーキーよりもロイヤルカナンで、あの、ハンドフィードやご褒美にしてやってもらってもいいですけどね。はい。じゃあ、あの、すいません。結果、血液とかおしっこの方は、連休明けにお願いします。5月の、9日以降ね。どうかなると、まだかもしれないかな。で、結果がもし良かったら、もし良かったら指摘を取っておく方がいいかなと思います。それは一回、費用もかかることで検討してくださいね。はい、じゃあ OK です。これは俺らしたくないです。じゃあ、私も待ち合わせ行きますので。はい、中田さん。